絵だね。すごい綺麗な絵だ。こんにちは。ああ、こんにちは。どうも。ダンディーな気がする。ちょっとルアー召喚やっていきましょうか。石村さん。あ、どうも。石村さんですね。ああ、木村さん。ああ、お久しぶりです。1年ぶりで。久しぶりです。ああ、どうも。映ってますか。ああ、久しぶり石村さん。あ、これ僕のね。木村さん知ってる、あの人。知ってるよ。映画俳優だよ。そうだ、今すごい有名だもん。そうそう、めちゃくちゃ有名じゃん。伝説の映画ザ・ブラックバスに出たの俳優が来てもらった。俳優だよ。石村さんに来てもらったんで。めちゃくちゃかっこいいよね。俳優だよ。ブラッド・ピットみたいな。ありがとうございます。いや、かっこいいね。映画俳優なんだよ。だってもう知名度がすごいじゃん。結構すごいだろ、うちも。え、映画俳優呼べる。太るよ。映画俳優呼べる力あるんだ、俺も。あるある、かっこいいね。イケメンなんだよ。イケメンだよね。まあまあもう出てきたから一番かっこいいだよ。それもない。いや、それはイケメンでは石村さんに勝ってる人おらんやろ。いない。あんだけのイケメンの人、俺も初めて見た。初めて見た。すごかったらしいで、中学時代、高校時代。ブイブイ言わしょ。いやいやいや、もうファンクラブができてた。あ、そうだ。おう。こんだけのイケメンの人、俺初めて会ったで、ほんと。すごいね。この顔。なんで笑っとんの。いやいやいや、石村さんはイケメンやん。まあ、サングラスとはね、感じませんけど。石村さんはイケメンで撮っとんだよ。役者だぞ。羨ましいですね。なかなかお前会えないぞ、映画俳優に。そうだね。おう、今日は奇跡だよね。だから俺らみたいな顔面偏差値だと、え、俳優になれないんだよ。そうだって。イケメンになれないから。おっさんだしね。石村さんぐらいになると、うん、イケメンだかお前。まあどうでもいいや。はい、これ、はい、これ、はい、ルアー紹介。あ、まずルアー、ね、タックル紹介からいこうか。これ今ちょっとルアーついちゃってるけどね、うん、僕の好きな TD バイブレーション。あ、黒金。海でも使えるし、琵琶湖でも使えるね。これはこれ僕があげたやつね。そう、これ高橋君にもらったセットだよね、うん、これ。メタニウム MGL。これって外せないんだね。くっついてるセットなんだね。え、何が？このディール。どういうこと？普通ってさ、取り外せれるじゃん。何が？ディールと竿って。外せるよ。これ外せないじゃん。外せるって。いや、なんかやっても外せないじゃん。外す場所がないじゃん、これ。いや、外すとこないんだよね。なわけないだろう。いや、ほんとだって、これセットだもん。一体化だもん。違うって。いや、一体化だって。なわけない、俺がつけたんやぞ、これ。だから、これ今ちょっと針があるから回せんけど。あ、そこ回せんの。一体化なわけないやん、俺がつけたんだから。いや、これ一体化だよ。違う、一体化、分かった、一体化な。あ、一体化にしとくじゃん。これ一体化なんだ。多分ね。これは何何、この何回やってもどこに。ああ、分かった分かった。じゃあこのメタニウム MGL は、うん、何、このスピードスタイルと一体化の商品やったと俺は思ってる、ね、で売られてたとな、うん、あ、もうそういうことにしとこう。違う。いや、知らん知らん俺も、うん、かっこいいよ、ね、いいよね。ありがとう。この竿いいでしょ。いや、めちゃくちゃ使いやすいよ。パワーが、うんうん、すごいんだよこの。でこれがね、キラリトリさんにご用のスプリングタックルね。これ確かによく見かけるな。見かけるでしょ。うん、もうこれは、ね、安いリールだけどね。中古屋さんで買ったの。そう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 、タックルメディさんのこれ、ね、うん、ロットもね、これスピリすごい柔らかいんだよね。ライトタックル。なんていうやつこれ。サオはラグゼ。あ、ラグゼ 745S。 そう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 。で中古で3000円とか1万円。多分3、4000円だったと思う。でも使いやすい。使いやすい。あ、もうこれ7、8年使ってるからめちゃめちゃ使いやすい。ほんとだ、軽いしね、別に。で、当たりが取りやすい。もうすぐね、分かる。へぇ、あ、で、これが普段、気合いのおじさんが使ってる。使ってるのがこっちなんで。2台タックル。そうそうそう、これで、ね、大体フィールドで、ね、ちょっとね、行ってます。石村さん、どうですか。はい、あ、ただ、リールの方が右回しじゃないですか、これ。うんうんうん。僕、今も左回し変えてるんですよ。なるほど。やっぱ、かっこいいと。それともね、左回しの方の商品説明も。ああ、いる。あ、最近のみんなの YouTuber の人ってみんな左ハンドルが多い。いや、あれはね、最近の子。そうでしょ。僕たち昭和世代は右しかないの。そうなんだって。うん。でも近いのめんどくさくないっていう人もいる。何にもめんどくさくない。めんどくさくない。もうそういうので育っちゃう。っていうか、右で回さないとダメなの。そう。左で回すと、うん、やっぱりろくなことがない。じゃあやりにくい。もう慣れてないんだって。昭和の人は。そうそうそう。うん。ただ右利きだったら右で回すっていうイメージ。そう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 、うん、俺もだからね、小学生から右だから左で回すとかもう気持ち悪くてしょうがない。ちょっと気持ち悪い。そうやろ。もうなんか違和感が気持ち悪い気持ち悪い。あれ左で回したらね、魚が逃げるんだよ、ね、うん、
釣れなくなったから。あ、釣れなくなった。あれ、ケガのじゃあんたあれは。ああ、もうじゃあこれ見ようか。あなた。出さないよ。ルアー紹介。一旦閉じてる。まあまあ、ケガのさん、これ石丸さん釣り嫌いなんだわ。嫌だろ。嫌いなんだ。だから最近もう出たくないです。いや、役者としてね。いるだけで通知が出る。長時間すぎてちょっと。いや、あのね、要するに釣り行くたびに苦痛でしょうがないっつって。わかる。うん、だからあの3時間とか4時間で決まって断定したんだから ぐらいがちょうどいい。なるほどね。だから朝早くから来ても長時間だから余計偉いんじゃないですか。まだでもあれだね、石丸さん、映画ブラックバス8。はい。やらないかんわ。あ、そうか。リクエストがめちゃくちゃ来てるの。セブンまでやってたんですね。そう。元もやってないけど、僕あの、何本までいったか忘れたんですか。あの映画ブラックバスをやってくれって声がすごいの、もうメールが来てるから。で、まあ脇役で出る、脇ガニおじさんも映画。あ、待ってたんだ、これずっと待ってるよ。あ、同じ、教えてくれよ。今、しこいって今、ルアーが出してくれた。あ、なんか見たことあるな、これ。これグダグダトークで使ってるやつだ。そうよう使ってるやつ。これワンナップシャッター、デスアダーピンク。そう、結構珍しいね。デスアダーピンクって初めて見たの。珍しいでしょ。あんまないよね。多分6インチぐらいでかいと思う。これはそれはね、なんかファットイカの偽物だね。ファットイカの偽物。そうめちゃくちゃ安かった。216円。あ、でも釣れそうだよ。釣れそうでしょ。もうこういうバイブレーション。あ、中古が多いんだ。そうだよ、だいたいね、中古だよ俺は。タックルベリー専門で。あ、これかっこよくない？これね、海で使えるんだよ。いやいや、これかっこよくない？磯目みたいな。じゃあ俺も持ってんので、これさ、ちぎって使うらしいの。そう、ここちぎる。俺逆に、これを ちぎらずに使ってもいいんじゃないかって。これも、何それ、バスだから、ここに針先ちょんとかけてちぎらずに、この八の字型で。おー、これ曲がっちゃってるからね。そう、それがいいのかもしれない。これいいよ。釣れるよね。釣ったことある？ないか。ないんだ。まだ一回。次行こうか。これは何？リーザード。ちょっと出して一匹。100円。これだけあって100円。しかもこれね、去年、大江川で夏にね、38センチこれで釣った。ダウンショットで。釣れそうやん。これで釣れたもん。100円で。うん。これだけ入って100円。じゃあもう中古でいいな、俺ら。100円、38センチ。大江川。あの高いワームのこんなんだ、800円とかするって。こんなんで、結構さ、何、フィールドって寝がたりする場所が多いから、だから安いので十分かなと思ってやってる。俺も今後タックルベリーやるわ。もう本当に新しいルアーもいらない。今いいやつばっかり使っとるじゃん。そうやな、ねえ、ちょっと嫌味な感じでな。嫌味ね、道具なんとかってね、道具バザーとかってね。え、ねえ、あ、道具バザーな。道具バザー。あ、道具バザーってやると YouTube 界のな。そう金に物を言わせ最悪だって言ってないぞ。はい、やつに。これ。こんだけ入ってね、セール。何これ。97円。これ、琵琶湖でね、この間、結構小松が入れ食いだった。これで？そう。98円で？こんだけ入ってね。じゃあ、10個ぐらい入ってね。98円で入れ食いだったの？うん、入れ食いだったよ。これ、釣れそうじゃない？これを見て。釣れそうじゃない？値段関係ないじゃん、じゃあ。そう。で、俺ら騙されてたの？いや、騙されてはいないと思うよ。あの、だって俺が買ってるの1個100円とかするよ、これ。そう、6個入りで1000円。なんかそんなシール貼ってるよね、いつも。そう、これ1個入って98円だよね。え、これで入れ食いだったの？入れ食いだった。じゃあこれでいいじゃん、俺ら。それで小バス10何匹釣ったの、マジで。だから釣れそうな感じしない？これ釣れそう。なんかこれね、釣れるよ、これ。6匹でもいけそうな感じするよね。じゃあ次行こうか。おい、あとはこれも入れ食いだった。マジで？ビアコで。本当に言っちゃう。その前に そんな入れ食いの動画あったっけ？あの小松釣ったの。そんな入れ食いの動画あった？雨降る時のこれ結構食った。これは食った。これは、え、これなんていうワーム？これ何？これ、え、ちょっとかっこいいね。確かにアメリカだね。え、なになに？ガム100円。うん、そうやって。ガンプレー、これ入れ食いだった。え、めちゃめちゃ釣れるわ。釣れる。これ釣れた。100円で。めちゃくちゃ釣れた。じゃあ俺ら高いるわ。高いね、それ考えたら。こんなにたくさん入って。たくさん入って、しかも入れ食いで。これ10円なんだ、じゃあ。まあそういうことだよね。そっか、そうか、他にない？だ、俺結構さ、寝がたりね、ロストしやすいから、うん。あんまりね、高価なやつはちょっとね。これは？
デサードのパクリみたいな。これはね、まだ一回も釣ったことないんだよね。釣れそうだね。ちょっとでかいっていうのがあるかもしれない。でも釣れそうだよ。あ、釣れる釣れる。多分おそらくこれ、なんだ、ビアブだったら多分ヘビキャブでやった方が釣れるかもしれない。いや、こんなん釣れるでしょ、このハスパターンのペアペア。いけますよね。なんかいけそうな感じします。釣れる釣れる。いいでしょう、うん。石村さん、ワームで好きなの？ファットイカ。ファットイカだけ。それしか知らない。ファットイカ。いや、あの、結構釣ったよね。ファットイカが多いですね。40結構釣ってるよ。マジで？多分、映画毎回40釣ってる。本当に？うん。あんま池だけど。あ、池です。うん。こういうの同じだけど、色違い。え、見せて。釣れそうでしょ。何これ？釣れそうでしょ、釣れそう。ちょっと、それ何これ。だからこれと同じだった。98円。釣れ、え、これ98円なの。これめっちゃ安いでしょ。お買い物上手ですね、手軽さん。上手ですかね。あ、結構だからそういう、それだけ俺はガンガン釣れるから、うんうん、ロストしやすいもんね。あとやっぱりね、お小遣いも決まってるじゃん、月の。そこで範囲でやりたいし。そうね、だってこれ一袋1000円って言われたら、うん、1個100円だと引くよね。メーカーだったら多分結構するでしょ。する。ね、あの島のとか台場とかいろんな。いや、台場でもいっぱいあるけどな。はい、今種類があるけど。うん、高いじゃん。パクルベリーでよかったんだ。え？中古屋さんでよかった。いや、俺騙されとったね。いや、騙されてはいないんだけど。あ、これ何？どれどれ。これはね、これつ。これ釣れる。何でも釣れるんや。これピンク。マジ、あ、スワンプクローラーピンク。あの、ね、ミミズ、ミミズ。あのね、夜、あの夜釣り、もしくはあの水が濁ってる時に効くね。え、ダウンショット？ダウンショットで。ネコリグ？ダウンショットでもネコリグでも、どっちに両方いける。スワンプクローラーのピンク。水が濁ってる時だから、あ、だからミミズが出てきたことをイメージして。真ん中に帳分けして、あの針を。結構いいワーム持ってるやん。結構持っとるやん、種類。いや、結構全然。これ、これ何これ。それジャッカル。ジャッカル。あ、これ、これ、これ。これで、あの、動画でもあったと思うけど、主が、あの、用水路で、うん、40、いくつだったか、40何センチだっつって、それ、うん、それ。アイシャントテール？そう、それ釣れるんだわ。それの脳進化。これ釣れるの？それ釣れた。アイシャント、アイシャントテール。脳進化で、うん、あの、飛ばないから、うん、要はあの足元を落とす場合の時に、うん、そのポチャンってやる。これで45、うん、下からゴーンってきたよ。大江川の、大江川、あの難しい大江川での用水路。マジか。大江川水路。アイシャットテール、うん、これアイシャットテール、これで覚えとくわ。テールってナマズのこと？いや、尻尾のテール。テールってここの部分、ね、あ、ここがこういうのになったの。テール、これテール。そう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 、アイシャドテール。これアイシャドテール。これ釣れる。下からボーンって来たんです。でも石原さん、本当顔がどんどんなんかブラッドピットみたいになってきたわ。本当だね。もうやばいで、このだってもうさ、顔のさ、石原さんはもう形がもうイケメンだもん。もうサングラス取ってもいいんじゃないですか。いやいやいや。顔するだけはできないですね。誰なんですか。結構有名なんだわ。多分撮ったらもっとねかっこよくなると思う。いや、石原さん結構俳優としてさ育ってきたから、うん、俺らで言うともう子役もやってたらしいで。そうだね、もうアーノルド・ボーイは人気者みたいな感じで。そうだ、ね、子供の頃から可愛かったんだよ。だからイケメンは子供の頃から可愛いんだよ。ああ、そうだよね。顔見てはあれ、顔見てあの顔形がついよね。何顔だと。そう、イケメンか。いや、でも悪い顔じゃないよね。いや、かっこいい、ね、やっぱ俳優だけあって、うん、かっこいいよ。まあいいや、次行こう。あ、これいけるんだ。何あれ、何これ、釣れそうじゃない。やば、え、何これ、これちょっとヤバくない、これ。ラッキーシティって書いてあるね。ラッキーシティ200円。いや、このツインテールはヤバいでしょ。だからこれを、まあ、ヘビキャラでもいいし。いや、本当に釣れそう。ダウンショットでもいいし。だってここに針裂けて、そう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 、魚にしか見えない。だからダウンショットでいいと思う。これで、何これ、釣れる。これどこのフィールドでもちょうど、大きさもね、ちょうどいいんだ。これラッキーシティ、これラッキーなんだ。釣れる？釣れる。マジで？釣ったことないけど釣れるんだ。で釣ったことないけど。釣れそうだよね。釣れ、でも釣りやった人ってわかるじゃん。あ、これ絶対釣れそうとかで、ね、わかる。わかるわかる。これ釣れそうでしょ。釣れる釣れる。釣れそうじゃない。これ入れ食いだよ。うん、でこれは？あ、これはいろんなもん入ってる。これ関係ないですね。いろんなもんごちゃ混ぜに入れてる。使ったこと、あ、でも釣れそうだね、これも。でもこっちの方が釣れそうだね、これ。
この尻尾の2本はやばいだろ。それ釣れそう。ほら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 。なんかアユっぽいね、なんか。いいよこれ。それ釣れる。うん。まあ、ちょっと島さん釣り興味ないけどごめんね、付き合ってもらって。あ、はい。本当に釣り興味ないんですか。うん。いやいや、うん、そうなんだ。置物って言われたんで、今置物状態っていうかな。え、何？眠たくなってきた。もう本当。あ、そう、そうだよね。てか早く帰れみたいな怒っとるかもしれない。もう早く。人の家に勝手に来るなんてね。早くさっさと帰れって思っとるかもしれない内心。ちょっと借りますよここね。これいいね。あ、いい。ね、はい、次次次。あ、これさっきやった。さっきやったか。まあそんなもんでしょう。そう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 。かな。プラグなんか。あ、じゃあプラグもいいね。これで、ね、小バスがこれで小バスが釣れた。これこの間。何これ。2週間ぐらい小バス25センチがそれで釣れた。中古ルアー。あ、中古ルアー。300円とか。いや、400円ぐらい。確かに釣れるわこれ。それ小バス25センチ食ってきたね。へえ。あとそれ食ってきた。あとはこれあのお宝ルアーだけどなかなか使えない。ロングウェイ。俺が貸してあげたじゃない。これロングウェイ。これ俺があげたやつ。違う。これ俺中古で買ってきたやつ。俺のどっから結構持ってとったやないろいろ。ああ、あれは今日持ってこなかったね。全部あの切れちゃったか。あれはこれロング、あ、中古かこれ。それ中古でロングウェイ。音がいいよなこれ。音がいい。それね釣れるんだ。これも持ってる。釣れるこれ。これも釣れそうじゃん。これシーバスに寄せてるね。赤白。これ何これ。それまだ一回も投げてないんだけど釣れそうだよね。もうなんか漫画にましたら何でも釣れそうです。じゃあそうやって考えるとプラス思考でね。そうそうそう。あ、でもこれやばいじゃん。それラパラだよ。それちょっとね壊れがけなんだけどね。これこの黒金これも釣れる。あ、ちょっと引っ張らんでよ。これはやばいだよ。それラパラだね。40代のお宝ルアーだけどちょっと壊れがけだけど、ね。へえー、あ、ポッパーもあるやん。それうん、ポッパーで釣ったことある？去年釣ったんだけど、まだそれでは釣ったことないね。ほんと、うん、あ、今もう12月だからそんなに今ポッパーって今今日釣り行ったとこでお前ポッパーで釣ったやん。そう、俺とやって、あそこのワンド2年前な。そう、あそこでポッパーで、あれでも秋だからね。2年前な。そう、2年前釣れるんだよ。ポッパーで来たね。つかも30ぐらいだよな。35ぐらいあった。誰あったかな。あったあった。自分ポッパーなんか釣れへんみたいな。ポッパーで来たね。来たね、うん、これなんだ。あ、それチヌークのスプーン。チヌーク好きだね。チヌーク好きだな。イルカ池でお前釣ろうよ。イルカ池ボート。あれ今ワカサギが釣れてるよ。だから今12月やろう、うん、イルカ池のワカサギ界隈のディープ。そうそう、ディープ50後半がうるいおるって。そう、なんか新聞にも載っとった。ああ、動画でも出してる人いるじゃん。あるよ。あの大型のクランク、うん、コメントが来たの。高橋さん、イルカ池近いのになんで行かないんですかって。それお前があそこは釣れない、あそこは釣れないって俺マインドコントロールされとって釣れないイメージやったんよ、うん、YouTube 動画見てみたらもうイルカ池のワカサギ界隈のところにボートで、うん、58センチ入れ食い、うん、入れたら釣れる。え、真下に落として、落として、だから広いからポイントを探すのが勝負で、うん、あと深いな。そう、うん、だからおるとこにバスが、今ワカサギがおってデカバスがおるとこに送り込まないんだ。ジムでもいいと思って。そうで、そこに入れることができれば、うん、入れ食い。で、あと何尺でのまあそれはいろいろ雇ったのよ。YouTube 動画見たら入れ食いだったわ。58センチでもなかなか難しいんだ。釣りビジョンでも出とるぞ、イルカ池。あ、そうなの。58センチ入れ食い。へえ、あと釣れるんだよ。釣れるのか。ほう、行かなかった。まあいや、その時こういうのも釣っとった。あ、これスプーンでしょ。これ釣れるんだ。これで結構ね、うん、釣れそうなやつを揃えてるんだけど。本当やね、うん、これもなんかこれ名古屋港でやったんだけど釣れんかったけどね。いや、ゲイリー山本、それあ、グラブね。山本の、うん、それでちょっとやってるんだけど釣れ込まなくてもそれでやってた。ということで、キハネおじさんの、はい、そういうことで良かったけどねえ、うん、まあまあいいでしょう。ねえ、いいよ。一通りで動き試したけど、いい動きするんだ。これちゃんといいと思うんですよね。ねえ、やっぱり趣味としていいよね。いいでしょ。あの、何歳になってもできるから。値段じゃないと思うね。値段じゃない、やっぱり俺もそう思う。やっぱりその動き、ルアーだから動きとかさ、うん、そこだと思うんだよね、うん、やっぱり生きるってやっぱ楽しいかどうかでしょ。そう、俺もそれ的にそう思うんだわ。あ、そういうことだ。そうそう、だから生きてて楽しいと感じてるかどうか。だから生きる伝説だ。そういうこと。あ、うん、だから外欲を出しすぎるとろくなことがない。あ、外欲、そうですよね、石間さん。
はい、人の話聞いてなかった。結構石丸さんも空耳の石丸って有名なんだよ。あ、もう多分今日は疲れてる、うん、早く帰れやお前らと。いやいや、早く閉じてってこと。本当 ラジオ番組だったらいい感じ。あ、本当、うん、いや俺的には石丸さんここに毛布引いて3人で寝てもいいぐらいよ。あそれもうざい。泊まり込み、これ石丸さんでいい。泊まり込みでもいいかな。いや石丸さん俺のファンなんだよ。こんなの俺プレゼントしたんだよ。絵を描いて。マジで。でも石丸さんが描いたの。じゃあ俺が見てみろこれ。あの高い。マジで。俺が2018のもう 絵の才能もあるんだよ俺は。これ何？高橋君、うわなんかベタベタしてるよ。ベタベタしてないよ別に。これ高橋君描いたの。俺描いてあるから高橋清って。本当じゃん。ファンなんだよ俺の。家にも飾っちゃうんだよ。プレゼントしたんだよ。これ何本当に描いたの。もう見ても書いてあるよね、サクって。なかなか描けんの、お前こんな絵は。本当やね、すごいね。まあ、才能はあるね。そう、絵の才能もあるんだよ、これ。結構好きだもんね。ああ。いや、これあれだよ、買ったああ買ったやつだよ。そうでしょ。ああニトリで買ったのよ。そうでしょ。ニトリで買いちょっと半分放棄しちゃったわ。本当。ということで、あと5分ぐらいちょっとしゃべね、動画のだらだら長くしましょうよ。何でしゃべるの。いや、フリートークでいいですよ。フリートーク、うん、俺話ベタだよね。何しゃべっていいかよくわからない。いやいや、ケガヨウさんうまいですよ。いや、僕うまくないですよ。ちょっと当たりもいいしね。そうだね。ありがとうございます。あの、伊達にあのダラダラトークやらないから。うん、あ、グダグダ。あ、グダグダトーク。まあまあ見てるらしいよね。いやいやいや、俺は3本に1本しか見んな。あ毎回はちょっと偉いから。あ、しんどい。うん、3本に1本かな。うん、あと酒を飲むとくちゃくちゃ言う癖がある。普段言わないやん。おお、そうあれ飲むとくちゃくちゃ言うねこの人。あれね、うん、俺も後から気づいたんだけど、そうそう飲むとくちゃくちゃしとる。とあとね、あんた気づいてないと思うけど、うん、飲むとまあまあ絡む癖もあるから気をつけた方がいい。それはないと思う。いや気づいてないだけでね、多分信じてるよ。いやいや飲むとくちゃくちゃ言って、うん、たまに絡み酒も入るっていうね。あの週何回飲んでる酒。いやでもね、週どうだろう、 4回ぐらい飲んでるかもしれない。で結構飲むやん量が。あ、まあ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 、ね、なんか普通に10本ぐらい飲むやろ350だったら。いやいや10本は飲めないやん。飲まん。どんぐらい飲むの。どうだろうね、350だったらどうだろうね、うん、5本ぐらいじゃないの。あ、ビール発泡酒平均でそんなもんなんだ。平均にはまあみんな個人差あるけど、うんうんうん、それはまあどうだろう、1本2本で終わらす人もおるからね。うん、あれ、うん、高橋君は飲めない。飲めない。あ、そうだね、飲めない、ね、飲めないレベルを、コップ1杯も1年に350ml ぐらい。まあまあだね、酒がいらない。ああ、じゃあ別になくてもいいっていう感じ。なくていい。石丸さんちょっと疲れてるみたいなんで、はい、うん、いえいえすみません今日はわざわざお越しくださいました。勝手にお邪魔して本当に申し訳ないです。いえいえ、うん、また、はい、いらしてくださいどんどん。ありがとうございます。まあちょっと映画撮りましょうか。そうだね。で来年だねもう。そうだね、うん、まあそうですね、春先、うん、これは、ね、良いお年を。いやまだ早くないか。まだクリスマス来てないぞ。まだ早いよ。まだクリスマスも来てないよ。まだ12月8日やろ今日。受けたね、8日だぞ。あ年取ると早いですからね、日が経つのが。そう、僕もつい最近まで、ね、高校1年生だった記憶がある。またなんかだらだら長いよ話。俺はちょっと長いよ、ね、あもう帰りたいのか。いやまあまあまあぼちぼちなんかね、今日1日釣りして疲れたしね。でもあれさ、やっぱりあの釣りはいいよね、たまには。釣りはいいね、うん。石丸さん、2018年もうそろそろ師走っていうのかな。そうですね、今年振り返ってみて早いかな。まだいいでしょう。四字熟語で言ってください。四字熟語、うん、一心不乱。なにどういうことや。あ、まっすぐ行ったってこと。そうですね。はい、あなたは。俺急に言われてもね、ちょっと腕組むのやめましょうか。あなたたち、あのちょっと指導せないか。営業の人、腕組むってことは壁作ってるってこと、
腕を説教、あ、ごめん説教して、あ、いいえいいえ、どうぞ、あ、ごめん、ほら、いいえ、今年1年を過ぎてみて、今石村さんは何だった？一心不乱。あなたは一心不乱。俺なんだ、四字熟語にして、四字熟語が思い浮かばん、ちょっと四字熟語思い浮かばんぜ。俺にそれを求めちゃいかんだ。あ、本当、じゃあ分かった、何でもいいから四字熟語言ってみて。いや、頭ちょっと今バカなんですよ、今全く。なんか一石二鳥とか。一石二鳥、あとは一石二鳥とか、うん、おー、四字熟語、ちょっと今頭回らん、わからん、まあ、ちょっと今回らん、分かった、今ちょっと回らん、四字熟語はな、あ、漢字がちょっと苦手だな。あ、まあ、あ、分かった、四字熟語じゃなくて今年1年振り返ってみて、じゃあ感想、まあ、半端ねえ、え、あ、ちょっとそれ違うか、まあ、いや、まあ、そういうことね、分かった、まあ、でも来年も生き抜いてください。そうですね、うん、まあ、頑張りますからね、うん、あ、ちょっと2人もあのこの間2人あれにしない、何、コンビ組まない、どんなコンビ、おじさん姉妹なんかあのちょっと真似しとるでしょ。名前出したっていうのはやめた方がいいよね、うん、ちょっといいコンビやで、男バージョンの、うん、おじさん姉妹、おじさん姉妹って何かおかしいよね。言ってみようか、あの、こんばんは、あなた名前なんだっけ、あ、まるね、こんばんは、まるです、あなたは、こんばんは、けいですとか、うん、あ、何しようかな、言ってみ、まるです、言ってみようか、ちょっと僕の俳優の質がちょっとあ、イケメン俳優の、なんで落とそう、あ、その前にちびっちょ姉妹知ってるの、あ、知ってます、あ、この間コラボしたのね、あの動画だけ、こんばんは、まるです、あれ見たよ、あれ見た、で、今後は何々です。おじさん姉妹ですっていう。で、最後の前が頑張りますって。じゃあ最後あれで締めとこうか、お前の。何よ。これ。それをここでやるの。お願いします。何を。なんとかですとか言って。いや、お別れの挨拶だけでいいよ。頑張りますとこうか、これ。じゃあやりましょうか。持ちネタがある。締めということで。じゃあ来年も頑張ります。でいいよ。あ、いい。